この外国人選手の人形が目印。今日はこちら、群馬県前橋市のバッティングセンターを紹介していきます。はい、バッターの中はこんな感じです。打席が10打席ありまして、明るさも十分あります。夜は2時まで営業しているので、仕事帰りにも寄れるバス店となっております。ゲージはこんな感じです。そしてホームラン賞はこんな感じ。赤の球を出せば1万円すごいですね。早速自分も打っていこうと思います。ちなみに155キロもあるんですけど、現在調整中ということで、隣の右打席の140キロをちょっと見せていきます。140キロでだいたい145とか7とか出るんですけど、なかなかスピード出てますね。こちらが140キロの設定となっております。で、自分は130キロの設定でまたまたキャッチングをしていこうと思います。はい、というわけで今日は前橋市バッティングセンターの紹介でした。今後も気になるバス停があったら紹介していくので、チェックの方よろしくお願いします。それでは今日の動画は以上です。あーでした。はい、というわけで3月のプレゼント企画です。まずは久保田スラッガーの軟式用グローブ、型番は L7S となっております。少し大きめの内野仕様で、内野オールポジションいけると思います。ラベルもチェンジしてあります。続いてこちら、各メーカーのバッグ3名様にプレゼントします。水野プロデュサント Z スラッガーの5点セットをまとめて、3名様にプレゼントします。続いてこちら、楽天ギフトカード3000円分を1名様にプレゼントします。田口スポーツとかでも使える楽天のギフトカードを1名様にプレゼントいたします。最後はこちら、3万人登録記念 T シャツを1名様にプレゼントします。バンブルくん T シャツということで、バンダイスポーツとのコラボとなっております。チャンネル登録&コメントで応募可能です。たくさんのご応募をお待ちしております。あらしゃ。
日今日も見てくれてありがとう。